ピヨンピー。いい色取れてるし。あ、うまいぞ。あったんですか？時間は合ってるけど、インとアウトがさ、インってこれじゃん、アウトこれじゃん。今30度ね。そんなわけない。いきなりワインじゃないじゃん。いやいや、筆ち。お、やわらけ。いいね。どう？そこからでも置いてる。それでさ。ザリラザニアです。アワインじゃん。いや、そうです。あ、そうか、ラザニアじゃボチゼミア。すげえな、この景色。何これ。
あプルンプルン、あいいね。どうですか。食べてください。食べてください。マジ食べてください。ちょっとマジうまいですよ。さすがにこれ